夜の静けさの中でゆっくりと火が燃える焚き火の音が響いています。パチパチと木がはぜる音、炎が揺れる心地よい音があなたを深い安らぎへと誘います。この音には昔から人々の心を落ち着かせ、穏やかな気持ちにさせる力があると言われています。焚き火の音を聞くことで体の緊張がほどけ、心が自然と解放されていきます。日々の喧騒から解放され、頭の中で渦巻いていた考えや不安が少しずつ静まっていくのを感じてください。焚き火の音が自律神経を整え、交感神経の高まりを抑え、副交感神経が優位になることで、心身がリラックスしやすくなります。吸う息、吐く息に合わせて、焚き火の音がリズムを刻んでいきます。息を吸い込むと、火の温かさが体中に広がり、吐く息とともに一日の疲れや心の重さが煙のように空へと消えていきます。目を閉じて、その柔らかな音に身を委ねてみましょう。焚き木が燃える音が、まるであなたを包み込み、ゆっくりと深い安らぎの中へ導いていきます。焚き火の光と音は、心の奥深くにある緊張や不安を少しずつ溶かしていき、あなたを本来のリラックスした状態へと戻してくれます。この焚き火の音は、自然と心のバランスを整え、眠りに入りやすくする力を持っています。火のぬくもりがじんわりと心と体を温め、いつの間にかまぶたが重くなり、深い眠りへと誘われていくでしょう。今夜、心も体も十分に休めるために、何も急がなくて大丈夫です。焦らずに、ただこの焚き火の音に耳を傾けて、自然と眠りに入るその瞬間を待ちましょう。一日お疲れ様でした。もしこの時間が心地よかったら、どうか高評価やチャンネル登録をしていただけると、今後の励みになります。これからも、あなたの心に寄り添える時間をお届けしたいです。おやすみなさい。